君ならもっと歌えるだろ。当然。素晴らしいショーになる予感がするよ。ああ、俺もそう思っていた。まだまだ盛り上げるぞ。結果だろう。モンキャーズボットさ、知りたい秋のどうか。モミジのヘアゴムめちゃ可愛いってリンさんに褒められたの。食欲の秋、読書の授業に、知りたい消えたい異常ない、このでかい飛び込まれちゃったチャンス、それも私たち貴様は危うく生きてるって最高の大会、大学もどこも前もなく斜め45度の夏が虹を遠くへが、知らない知らない僕も何も知らない、叱られた後の優しさを、
の歌も聴いてね。誰でも知らないおとぎ話、生まれついた時から海子鬼の子として、その耳あがる。調子が上がってきたぞ。